どうもシャールルです。 J2 リーグ第2節ロアッソ熊本戦の試合のプレビューをやっていきたいと思います。お願いします。はい、早くも1週間が経とうとしています。皆さんはいかがお過ごしでしょうか。暑くなったり寒くなったり、大変な時期だと思いますけど、風邪ひかないように頑張っていきましょう。体調管理はね、まあ人間の大事で大事なことではあるので、その辺はねしっかりねやっていかないと、まあサッカーも楽しめないのでね、はい、やっていきましょう。はい、まあロアッソ熊本戦ということで、熊本は前節は清水と開幕戦だホームで、熊本のホームで戦っていきたいんだけど、負けっていうところで、はい、まあちょっと、まあ2点目取られた時間が時間だったから、まあちょっと厳しいところかなとは思いますけど、はい、まあ、まあちょっと全部、フルタイムで見たわけじゃないんですけど、まあある程度はね見たんですけど、まあ試合自体そんな悪いような内容ではないかなと個人的には思ってたりします。どうでしょうか。まあ熊本っていう感じかな大木監督さんらしいかなっていう感じもありますね。はい、まあ そんな感じかな熊本からすると。まあ1点目の取り方は、いやごめんなさい、おそらくまあ頭とかに合わせるようなイメージでしたけど、まあそのままいいコースに行ってくれて流れがそのまま入ったような感じになり、まあ、なりましたけど、まあああいうふうにとって結構シュート性のクロス、だね、シュート性のクロスっていうのは結構大事だと思うので、まあその辺は、しっかりやっていければ、まあまた点に繋がったりってところはね、まあまぐれでも、まあ入れば全然いいことだと思うので、入ればいいかなと思います。もし狙ってたならごめんなさい。はい。まあ、失点に関してはまあ1点目を防げたような気がするけど、2点目はちょっとあそこまで入らせちゃうとなっていう感じはしますよね。まあ確かに解説とかも言ってましたけど、誰に触ってもちょっとゴールになりかねないような、まあクロスだったので、まあその辺はね守っていかない、そのそこに入れられる前に守っていかないとなっていう感じはします。はい、まあ逆に対して、逆にこちらは、鹿児島と1対1の引き分け、先制点し、熊本と同じように先制点を挙げながらもまあ追いつかれてしまったという感じになりました。まあ2失点目は、与えなかったですけど、はい、まあ1点目に関してはまあセットプレーも今季も強みになる一つありましょう。はい、で2失点目に、じゃない点に関して言うと、まあ、プレッシャーうまくはめられてのミスっていう感じです。はい、まあ、あの時間だったらね、素直に前蹴ってもいいような気がしますけど、まあ、うちからすると、ああいうのをね、やっていかないとね、まあ、これからもどんどん、必要になってくるところである、あると思いますので、はい、まあ、守って、続けていくべきところだと思います。そんな悲観することではないかなとは、個人的には思います。はい、まあ、そんな感じかな。まあ、ボール自体はね、お互いの調子によるかなと思います。23シーズン見ても、前半の対戦は熊本持ってましたけど、後半の対戦はこっちが持ってました。まあ、基本的には熊本持つボールになるんじゃないかなとは、個人的には思いますけどね。あんま動かせるような、スマホの数字がごめんなさい。あんま動かせるような、展開にはならないかなと思います。こっちの理想通りでね。はい。まあ、前回対戦の後半はこっちが持ってたって言いましたけど、まあ、その時熊本はすっごいなんか、あれだよね、調子悪かった時だね。なんかすごい勝てなかった時期がだったと思うんで、まあその辺はねそういうのは兼ね合ってるのかなと思います。はい、まあそんな感じで第2節なので、まだデータっぽいデータはないので、ちょっと注目選手だけ上げていければなと思います。はい、まずはうちから永永佐川天笠です。はい、まあ永永佐川に関してはもっと、スタメンとかでも見たい選手かなと思いました。はい、まあ永永のドリブルっていうのはねかなり、開幕戦短い時間でしたけど、聞いてるようにも見えましたし、佐賀に関しては本当に後半の頭から出てきて、明らかにちょっと違いを作ってくれた選手で終わったと思うので、はい。まあその辺は、まあやっぱり生で見るとサイズが違ったんで、まあその辺はちょっと期待したいところかなと思います。縦だけじゃなくて横も結構ね、いかつくて、その割には足元もあったりね、裏抜けだったりっていうのもあったので、まあ素晴らしい選手かなと思います。まあ期待したいですね。で、天に関してはまあ実践には絡みましたけど、まあそれ以前は全然悪いとは思わなかったので、個人的にはね。まあその辺は、そんな悲観せず、まあ、あんまり引っ張ろうとせず、頑張ってほしいかなと思います。はい。で、熊本は、点を決めたトヨタ選手ですね。はい。まあああいうところ、まあフリーキック、誰が蹴ってるのかごめん、あんま普段わかんないんだけど、まあ、蹴ってたトヨタ選手を挙げさせてもらいました。はい。まああのゴールはね、本当にさっきも言いましたけど、ああいうゴールに向かう形のクロスっていうのはね、今後大事になってくると思うので、まあ、そういう選手がいるとなると、ちょっとセンターバックとかキーパーっていうのはね、なかなかマークにつきづらかったり、仕事しづらくなるかなとは思います。はい。で、黒木選手、俺この選手大好き。はい。まあ、熊本結構若い人が多いんですけど、まあ、その中でも、ベテランで、まあ、センターバックながらも身長はそんな高くないんですけど、
結構熊本をまとめてくれるような、まあキャプテンとかではないですけど、うん、まとめてくれるようないいイメージの選手だなと個人的に思います。はい。で、石川選手、石川大地だったかな、うん、選手ですね。はい。まあ昨年は怪我だったかなって17試合ながらも、でもそれでも9得点という感じで、まあいい感じで点を上げた選手ではあるので、まあ今季は期待したいところではありますね。はい。まあどんなストライカーに成長してくれるのかっていうところは、まあ楽しみであります。はい。まあその辺は城は境だったりっていうのはね、うまく対峙してくれると思うので、まあ頑張ってほしいかなと思います。はい。まあこんな感じでして、熊本もね、開幕戦見てたらフォーメーションが、去年と変わってるようでしたので、まあその辺はどう出てくるかっていうところはありますね。はい。442と、4321だったかな、熊本。いや、3421か。うん。だったかな、開幕戦は。どうなんだろう。っていうところはありますけど。あれだよね、去年の熊本は442で、真ん中の4が石垣だったようなイメージがあるので、うん。まあその辺はね、どう出てくるかっていうところでありますけど、はい。まあそんな感じでどんな試合になるかは、まあ見てからの楽しみってところで、まあ第2セットお互い勝利が欲しいところでありますけど、まあ皆さん見届けていきましょう。群馬から現地に行く方は気をつけてください。はい、こんな感じで、プレビューっぽいやつでした。はーい。よかったらチャンネル登録、高評価お願いします。なんかすごい話詰まってるような声でしたけど、ごめんなさい。はい。まあチャンネル登録、高評価、まあサブちゃんのフォロー、サブちゃんなんてないわ。はい、まあ、よかったらチャンネル登録、高評価、まあ3回目ですけど、お願いします。レビューっぽい動画も出すと思うので、はい、よろしくお願いします。じゃあのー、バイバーイ。